ケーブルテレビをご覧の皆様、塚田健二です。ラーメン大好き、食べるの大好き、三宅智子です。ということで、はい、新種はですね、10月の季節を迎えました。はい、見てください、この一面おりんご畑でございますよ。りんご大好きですよね。え、はい、これね、私の地元の、まあ、今りんご農家さんに無断でお邪魔してるわけではないんですよ。ちゃんとお断りをしてりんご畑の中に入れていただいてます。もうね、新種の秋はですね、りんごだけじゃないです。もう松茸から何からもキノコからもう、わさわさ、ね、秋といったらね、まあ実りの秋ね、スポーツの秋、読書の秋って言ってね、なんかね、夏バテが終わると秋になると皆さん何かをこう、なんとかの秋って、何でも秋つけて、三宅さんにとったら秋ってどんな秋ですか？でも私はもう本当食欲しかないですよね。本当に夏バテで結構食べれなくなるんで、食欲がうせちゃうんで、もうやっとこう食欲が戻ってきて、ガーッと、いや、あの、すみません、食欲減退してると見たことないんですけど。いや、夏は減退してますよ。 あれでしてるんですね。してるんです。じゃあ、 あの、今月は、いや、もう食欲全開です。言ってくれますか？食欲全開で。もちろんです。わかりました。じゃあ今日も元気に、はい、ガンガン食べていきましょうか。はい、さあ行きますよ。みんなのラーメンスタートです。三宅智子のデカ盛り愛してる、イエーイ。さあ、なんと2回目のコーナーでございます、はい、ね、もうね、もう智ちゃんと言ったら全国のデカ盛りを食べてらっしゃいますから、はい、まあ、ちょっとやそっとの量じゃびっくりしないんですけども、こちらのコーナーのいいところは、智ちゃんが食べたデカ盛りをなんとその放送期間中お店でも一般の人が食べれるというのがですね、はい、このコーナーの売りでございます。ということで本日はですね、我がボンドオブハーツグループのですね、本店と言われております聖地ですね、小楽天に来ております。まあね、小楽天といったら、私高校生の頃からバイトしてるんですけども、僕ね、焼肉定食を300回食べ続けたことがあるんです。300回。学生の時はもうずっと焼肉定食しか食べなかった、そのくらいうちの焼肉定食が美味しいということで、まずデカ盛りの前にですね、デモンストレーションとして、どうせ足らないじゃないですか、ちょっとやそっとのデカ盛りじゃ、はい、まずは焼肉定食の大盛りと餃子をご用意しましたので、ぜひ召し上がってください。大食いクイーンの三宅さん、デカ盛りメニューの前に小楽亭自慢の焼肉定食でウォーミングアップです。お待たせいたしました。来ましたよ、焼肉定食。この ね、 焼肉定食がね、うん、まあ、うちの自家製のタレで殿下の宝刀と言われてますね、早苗さん、はい、これはもううちのお客さんの約10割の方が頼むって言われてる。10割ですね。そばじゃねえんだからね。でもかなり人気ありますよ ね、 こちらね。そうですね、結構な数のお客様が来てくれてますね、はい、それではじゃあ三宅さん、はい、デモンストレーションで行ってください、はい、いただきます。いや、もう本当見るからに美味しそう。わあ、俺まで食べたくなっちゃうね、これ。やばい、いいですか？いいですね。あ、熱そうですね。いただきます。うん、どうですか、うちの焼肉定食は。うん、うまっ。もうご飯との相性抜群ですね。抜群ですよね。うん、この甘辛いタレが。そうなんですよ、これね、本当にうち、うん、これ市販品じゃないんで、結構意外に食堂さんでこう市販品のタレを使ってるんですけど、これもね、自家製なんで、うちは何でも手作りなんで。で、今日ね、三宅さんついてるんですよ今日ね、うちここ本店で餃子を作ってるんですよ、各店舗の。なんと今日餃子の日でございまして、はい、これね、生の餃子が食べられる。なるほど、今日ね、生巻きなんですよ。そうなんです、作ってからみんな冷凍させるんですけど、今日はね、生が。ちょっとつけて、いい色ですね、この焼き加減が。そうなんですよ、うん、美味しそう、いただきます。うん、うん、ね、これ冷凍にしないと野菜の風味、うん、ね、そしてこの皮のね、もちもち、もちもち感がたまんないんですよな。これもご飯が
進みますか。進みますよ。いいですね、うん、いい食べっぷりです。何個でもいけますね、この餃子。そうですよ、もう、うん、癖になる餃子ですからね、うんうん、あ、ちょっと三宅さん、ライスはちょっと、ちょっと待って、あライスちょっと待って、置いて。ちょうどよく今ダメダメダメ、ちょっとこれライスは置いたまんま、これライスをもらっ、こう待ってもらったわけがあるんでございます、はい、今回ですね、メインで登場いたしますデカ盛りメニューをですね、考案してくれたのはなんと小楽亭の、今うちゴッドがいるんですね、僕の師匠が、そのゴッドの最後の弟子となります小川光平くんです。どうも、小川光平です。光平くんが作ってくれるんですね。はい、ぜひ作らせていただきます。じゃあよろしくお願いします。はい、今回の限定メニューは小楽亭創業当時からの看板メニュー竹豚ラーメンをパワーアップさせた超竹豚ラーメン。タケノコ、豚、ピーマンの細切りが入ったうま煮あんかけと、こだわりの縮れ麺が3倍になったスペシャルメニューです。お待たせいたしました、超竹豚ラーメン。うわー、超竹豚ラーメン、これね、俺も食べたことないですよ、ともちゃん。私もないです。竹豚ラーメン何回も食べてますけど、はい、このボリュームないですね。嬉しい。すごいですね、これ。すごい。いただきまーす。いやー、すっごいボリューム。うわ、あんたっぷり。うわ、すごいですね、これ。うわ、すごい。三宅さん、そのあんとね、ご飯が欲しくなるから、うん、ね、だから取っといたんですよ。いただきます。熱いですから。熱い。うん、え、大丈夫ですか？熱い。熱いですよね。うん、美味しい。ありがとうございます。野菜のシャキシャキ感と、はい、お肉たっぷりでね、お肉の旨味もたっぷりで、麺との絡みも抜群ですね、これは。最近覚えたばっかりなんですよ、小平君、この竹豚。そうです、お客様に出すのは今回が初めてになります。ねえ、本当ですか？はい、どうですか？いや、もうめちゃくちゃ美味しいですよ。全然完璧です。あ、ありがとうございます。完璧ですよ。よかったね。はい、これね、おすすめの食べ方、やっぱり、ね、このあんをね、なるほど、竹豚ラーメンの時だけできるんですよ。このね、上にあるあんこをね、かけて。大丈夫ですか？うん、うわー、うん、来たー、間違いない、うん、オンザ竹豚、半端ないですね。半端ないです、これは。でもこの3玉くらいだと一般の人でも結構食べれますよね。そうですね。でもただやっぱあんかけなんで、はい、お腹にはちょっとたまりやすいかもしれないです、ね、なるほど。じゃあこれ意外に強敵ですか？いや、美味しいから食べれちゃうと思います。うわ、はい、これでおいくらなんですか？あら、来ました、浩平さん。竹豚ラーメン3玉ということで、本来であれば2400円のところ、お、なんと今回半額の1200円で提供させていただきたいと思います。なるほど、安い。全然慣れてない通販番組の人みたいでしたね。もう言わされてる感満載の。まあ竹豚ラーメンが普段800円で、はいはい、これ3玉入ってて、まあ、約3倍の計算になると、3パ2400円。だけども皆さんにその半額1200円で提供しましょうと。はい、いや、ね、でもめちゃくちゃお得ですね。そうです、最近ね、野菜もお肉もたっぷり入って、うん、そうですよ、安い。これ1200円だったらめちゃくちゃ安いですよね。めちゃくちゃ安いです。いや、本当ね、これ僕オーナーとしては、まあ、ぶっちゃけ申し訳ないんですけど1600円をもらいたい。あー、サービスして。1600円でも安いですけどね。そうですよ、だって2400円1600円にしますか？いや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 。だってこれは浩平が竹豚、うちのこう伝説の竹豚をちゃんとうまく作れるようになるために、皆さんに協力してもらう、なるほど、楽しんでもらうようなメニューでもありますから、修行ですね、1200円です。そこをね、浩平が作るということでマイナス400円ね。ほんでお客さんが来てさ、こう新潟からね、新潟出身なんですよ。こう新潟から長野にラーメン屋になるためにわざわざ来て、お客さんが来てね、浩平くん美味しかったよって言ってもらったら、そしたら頑張れるもんね。そうですね、よろしくお願いします。いいですね、やっぱり三宅さん軽々いっちゃいますね。いやね、結構思ったより、はい、
ボリュームありましたけど、はい、美味しいんでね、どんどん進んじゃいましたね。なるほど、うん、最後まで、こう冷めないのがいいですね。熱々でずっと食べれるんで、美味しく食べれるっていうね、最高です。いいですよ、完食でございます。ごちそうさまでした。ありがとうございました。よかった。ということで、ともちゃん、この超竹豚ラーメンのご紹介をお願いします。はい、この超竹豚ラーメン、なんとお値段1200円で、もう大変ね、お得になってます。こちらはですね、10月1日から10月末までこちらの小楽亭さんで食べられますので、皆さんぜひぜひ食べに来てください。とっても美味しいです。というわけで、三宅智子のデカ盛り愛してるでした。長野市三輪の小楽亭で10月限定デカ盛りメニューが食べられます。ぜひご堪能ください。ラーメン巌流島信州ラーメンチャンピオンシップシーズン8。さあ、シーズン8。さあ、ということで、はい、巌流島なんですけども、はい、シーズン8で、なんと2回戦第2試合、はい、もう最初に出揃った8人の、まあ、最終進出者が決まるという、まあ、はい、キーになる試合でございます。え、塚田さん、これ何ですか？これですか？巻いてなかったですよね。俺巻いてないです。これ今、信州はみんなこれですよ。これ信州はこれ、違う、タオルじゃない、これですよ。でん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 、頑張れ、応援してますということで、はい、盛り上がってるんです、今頑張ってますから、はい、そして今回のテーマはこちらでございます。ババン、おー、ちゃんこ、そうですよ、頑張れ御嶽海、ちゃんこでございます。いいですね。ということで、はい、あの、やっぱ秋になってきて、いろんな食材が豊富になってきて、ね、そしてこう御嶽海さんのこうグワーッという勢いに、まあ、負けたくないなということで、今回はちゃんこでラーメンを作ってもらおうと思っております。いいですね。いいですよね、はい、さあ、いかなるラーメンが登場しますでしょうか。楽しみです。それでは選手の入場です。青コーナーよりトンチキ麺柳沢選手の入場です。どうぞ。ちゃんこ、誰ですか？赤ちゃん、ちゃんこです。赤ちゃんこです。じゃあもうパフォーマンス点数は今日捨てたということですか？いやそういうわけではございません。そうですか、はい、そうですか、すみません、かなりくしゃくしゃですが大丈夫ですか？大丈夫です。よろしくお願いします、はい、さあ、続きまして、真昼の藤原商店、杉田さんの入場です。どうぞ。こうでしょ、ちゃんこって言ったら、こうでしょ。このお二人の対決ですけども、どうですか、今日やる気は。はい、頑張って、はい、勝てるように頑張ってきました。初めて出たのに、初戦いきなり勝って、ありがとうございます。2回戦、これもし強いですからね、はい、柳沢選手、はい、これ打ち破ったらすごいことになりますよ、はい、頑張ります。まあ、僕は何も分からないですけど、今の時点ではかなりリードしてます、はい、そのことだけはお伝えしておきますので。さあ、このお二人の対決、いかなる戦いになりますでしょうか。いよいよ開戦です。ラーメン巌流島シーズン82回戦第2試合、トンチキ麺対真昼の藤原商店。サントリーから新発売ですよ、大人だからレモン味。たくさん食べるときはこれ、大人だからレモン味。僕の周りの人は僕のことをみんな小学生みたいだと言います。でも大人だから。ということで、今日はですね、スペシャルゲストが2名来ております。まずは皆さんおなじみのですね、信州プロレス代表グレートムチャです。元気ですか？グレートムチャでございます。体脂肪を減らすのを助ける、大人ながらレモン味、頼りにしてます。この太った体で言われても全然説得力ないですからね。これが浴びるほど飲みますから。はい、ね、期待しててくださいよ。痩せていただきたいということで、はい、そしてもう一方、皆さん初登場でございます。いいですか、いいですか、信州プロレス1の美女、リンダさんです。甘くてしっきりレモン味、大人だからリンダです。よろしくお願いします。いいですね、お願いします。そう、今信州の人たちみんな見てるとこ顔見てませんからね。だいたいね、首から下しか見られないんですよ。そうなんですよ。リンダちゃん、どうですか、その格好で河原でこう審査員をするっていう。興奮しますね。ということで、今日は
楽しいメンバーでお送りしたいと思っています。先行は佐久市のトンチキ麺柳沢。この日のために準備したマスクで挑むも、パフォーマンスではやや出遅れたか。肝心のラーメンで逆転を狙う。脱いでもいいですかね。結局ね、どのようなラーメンを。もうザチャンコ、王道ちゃんこラーメンを。ザチャンコ作らせていただきます。じゃあもう見るからに、あ、こう来たなみたいな。もう見るから、もう 見ればもうちゃんこ。うわ、すごい雑ですね。どうですかリンダちゃん、何がおかしいの。何があったこれ。雑さで笑ってますね。あ、消えてた。無知ですよ今。今消えてました。やってください。消えましたよ。あいた。どんなお出汁ですか今日は。鶏ガラスープに、はい、豚骨をちょっと入れて。なるほど。昆布で一晩寝かせてます。先にお肉とごぼうを入れて、はい、煮込みます。じゃあ鍋ごと出てきたやつを装う。なるほど。ちゃんこ、ザちゃんこ。じゃあってことは全然ラーメンじゃないってことですね。いや、ラーメンです、ラーメンです。これが中の今からちょっと出しますけど、手打ちのあの麺を。あ、あるんですか。持ってきました。今頃味噌入れるってあんまないですよね。どうですか。あんがこういうのね、よく書きましてね、うちに味見して入れたらしょっぱかったってありますからね。きしめんのような。そうです、きしめんをイメージした中華麺ですね。うわー、これ過去最強に見た目の悪いラーメンですね。そう、見た目はね、ここで終わってるんです僕の中。あ、麺がちょっとでも生き返ってきた感じはありますね。いいですね。ちゃんこってこういうもんですから、大体。あ、ちゃんこってそういうもんなんですね。そういうもんです。あ、うまいうまい。味噌煮込みで仕上げたその名もザ・ちゃんこ。果たしてそのお味は。もうこのビジュアルとさ、こっちのビジュアル、どっちも食欲湧かないよね。うん、しょっぱいです。しょっぱい。しょっぱいです。さあ、リンダちゃん、うん、いかがですか。うん、うん、あ、おいしい。おいしい。麺の方はどうですか。あの、好きなやつです。あ、好きなやつ。はい、うん、ね、味は濃いですね。でも、表現がね、私あの味噌煮込みうどんとか大好きなんで全然大丈夫です。全然濃くても。褒めてないね。これ大丈夫。大丈夫なん。大丈夫なん。いただきます。しょっぱすぎましたね。いや、でも麺が太いからね。うん、うん、でも麺はなんかもちもちしてて美味しいです。麺美味しい。光りました、ありがとうございます。はい、ちょっと味が染み込みすぎてますかね。なるほど。はい、今朝食べたばっかりって感じなんだよね。あの、昨日の夜うち鍋だったんですよ。あ、うん、ほんで1日経った鍋が出てくると翌朝こんな感じじゃないですか。ね、家庭の味ということで、はい、もうどうでもいい感出てるっていうね。なるほど。はい、もう、はい、かくらえみたいな感じ。美味しかったです。甘くてない。美味しかったみたいな。あ、そっか。あ、全部間違えた。全部間違えた。もう早速いただきます、はい、ね。でも彼曰くこれがちゃんこですからね。まあそうですね。はい、じゃあこの美味しそうな麺をいただきます。うん、すげー。味噌から出してきたみたい。味噌の味しかしないですよこれ。新しいですね、味噌漬け麺みたいな感じですか、うん。どこの味噌使ってるんですか。あ、これ安養寺味噌です。ね、すごい、なんかすいません、言い忘れてた。はい、味噌のすごい田舎の味噌の香りがすごい、味噌蔵の香りがするんで、これ安養寺味噌ですか。安養寺味噌ですか、これ。まあ攻めましたね。うん、しょっぱい。スープの時に味噌を入れてきれいに溶かしてからお野菜を入れたらバランスが良かった。言えるのはしっかりちゃんこしてました。おお、あれです。後攻めは松本市真昼の藤原商店の杉田。念願の巌流島に今シーズンから参戦し、新人離れしたパフォーマンスと実力で勝利を狙う。藤原商店さん、
本日はどのようなラーメンお願いします。そのまんまちゃんこっていう感じなんですけど、はい、もう具材を食べ終えた後、じゃあ鍋の残り汁で作るようなちゃんこラーメンってことですね、はいはい、なるほどなるほど、はい、椎茸の、はい、で肉詰めといいますか、ただの椎茸じゃないんですか、はい、よくちゃんこに入ってるつくねを椎茸に合わせてくる、はい、これはこの麺はどちらなんですか。これはあの三つ盛り製麺さん。おー、三つ盛り製麺さん、はい、粉の香りが素晴らしくて、はい、使わせてもらってます。ザコがあ、すごいアク出てきましたね。これザアクなんか赤いの、赤いの湧いたら急に出てきましたよ。この赤いの何ですか、これ何ですか。ザアクです違いますね、すいませんザエビ。なんかこっちにあるのが低温の、低温のカタログ、はい、中は何巻いてあるんですか。エリンギを火入れて、あ、エリンギ火入れて巻いてあるんですね、はい、醤油、はい、醤油待ってましたよ。あ、醤油ペドルカーンとか言って大丈夫ですか、大丈夫か、落ち着け、大丈夫すいません、本当すいません。なんかここへ来てちょっと勝ち試合っぽかったのに、なんかピンチですよこれ。これはやっとなんかみんなのラーメンに来たって感じがしました。そうそう、でもね、残念ながら僕ずっと見てましたけど、はい、レードルの お湯の量が全部めちゃくちゃですからね。あ、残念だ全部今味違いますからね。別名ロシアンちゃんこラーメン、ロシアンちゃんこラーメン、これ普段お店でやってることですね、これね。こういう感じで出してるんですか。普段からこういう仕事をしてる。普段どこにそんな味がいいか分かんないっていう。怖いですね。で、忠告してるのかかわらず直さないとね。当たっていくからね、これ。はい、大丈夫ですか、はい、忠告がもう聞こえないです、ね、今から多分あのやっても多分もう。はい、すいません。完成です。よし、ありがとうございます。ありがとうございました。醤油ベースのしめちゃんこラーメン。パフォーマンスのリードを生かし、そのまま寄り切れるか、どうすこい。いただきます。お願いします。いや、僕ラーメン食べたかったんですけど、あさっきのね、そうなんですよ、なんか前半ね、なんか味噌の塊をねやれたんで、味噘の塊ラーメン、スープいきましょう。あすげえ海鮮の味出てる。おいしい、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 優しい、優しい、おいしい、出ました。うん、麺も、麺もいいですよ。これ藤原商店さんなんですね。あ、地元ですか。地元です。うわ、おお、すごい、松本市です。地元ポイント入りますね、じゃあ。はい、いただきます。地元そうそう。じゃあ俺地元じゃない場合はポイント入れられないですか。うん、味で判断したい、味で。うん、美味しいです、はい、これが魚介っていうんですね。魚介で、なんか美味しいんですけど、こう何の味って表現したらいいか分からなくて、豊かな香りがします。豊かな香りね、はい、いろんな味っていうか、なんか 2,3 個の食材の味がします。 2,3 個しか入ってない、 2,3 個しか感じないね。うん、美味しい。うわ今なんか大物女優みたいな食べ方しましたね。正直な笑顔でしたよ、ね、え、うん、うん、もちもち、お店で出しても、うん、また食べに行きたくなる美味しさです。うわ素晴らしい、今日一のコメント出ました、うん、いただきます。カットする予定ですがちょっと忘れてました、すいません。なるほど、うん、あ、おいしい、エリンギおいしい、うん、確かに三宅さんが言うこのままお店にあっても食べに行きたいっていう、わかりますね、もう安定感抜群ですね、うん、綺麗な旨味もたっぷりしてるし、本当に鍋の残り汁のような演出をしたっていう、もう自分の組み立て、頭で組み立てたまんまの味がちゃんと丼の中にしっかり映されてるっていうので、非常にいいラーメンだと思います。ありがとうございます。サントリーから新発売、体脂肪を減らすのを助ける大人だからレモン味。審査スタート。5人の合計得点で勝敗が決まります。結果発表。さあさあ、登録した8名の選手のですね、最後の勝ち組が決まるこの試合、いかなる結果になったでしょうか。トンチキ麺柳沢選手の点数オープンです、どうぞ。ババン、
198点、真昼の藤原商店。杉田さんの点数オープンです。どうぞ。ババ224点。スープが4737。これはもう間違いなく塩分っぽい感じで、麺が43や、麺が麺勝ってますよ。勝って麺勝ってますね。麺勝ってビジュアルが、あー煮込んだ感じが出てますね。総評をグレートムチャさんお願いします。いや今回のは難しかったですね。最後の最後まで、ね、どうなるか分かんなかった。まさかこんな結果になるとは思わなかったですよ。うーん、奥が深いですね。ちゃんこはどうですか、今回のその塩分に関する。やっぱ塚田さんの言うことって正しいんだなって思いました。もうなんか途中でもう、あ、そういうことかって思いました、ね。はい、あの塩分が決まったらかなりバランスのいい美味しいラーメンになったと思うんですよね。初出場で勝ち抜いてきましたね。ありがとうございます。屈強な、はい、まあ、先輩たちが登場しますんで、はい、ぜひまた大荒れな試合を期待してますので、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。以上、ラーメン巌流島でした。はい、今月のみんなのラーメンいかがだったでしょうか。ということで、食欲の秋ということで、今回もめちゃくちゃ食べ回りましたね。もう、はい、小楽亭さんの超手豚ラーメン、はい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 、あれはね、本当にお得ですよね。そうなんですよ。もうボリュームすごかったです、やっぱり、はい、あれね、僕33年間小楽亭で働いてるんですけども、あの竹豚ラーメンをあんなに大きいので食べた人っていうのはまだいないんで、あの体験ができるのは非常に貴重でございますよ。そうです、はい、しかももう1200円という安さなんで。そうでございますよ。絶対食べるしかないですね、はい、そうですよ。10月1日から10月末までやってるので、うん、はい、皆さんね、ぜひ食べてほしいと思います。はい、で1200円なんでね、やっぱりなんかこうシェアとかね、はいはいはい、それじゃなくて一人で食べてほしいなと思いますね、はい、そうですよね、はい、あれあくまでもおデカ盛りのチャレンジメニューってことなので、うん、一人で食べていただけるとありがたいですよね。もうみんなでよし食べるぞって言ってね、4人できたら4杯、でもそのために赤字みたいなね。でその一杯を4人で食べたらもっと赤字みたいなね。そうなので、ぜひ皆さんね、はい、挑戦をどんどんしていただきたいなと思っております。そして、新種はですね、10月の季節を迎えまして、まあね、もう山にはね、栗とかね、それからほら、キノコなんかもう山中生えたりして、まあ、食材豊富で、あと今日朝の畑のリンゴも美味しそうだったじゃないですか。美味しいものをですね、もりもり食べていただいて、夏バテの頃解消した10月をですね、しっかり美味しいもので体力作りをしてもらって、また元気にラーメンを食べていただきまして、元気に過ごしていただきたいなと思っております。それでは皆様、さようなら。ラーメン。